奥さん、今すぐ旅行は中止してください。危険が迫っています。何言っているんですか？私は夫と結婚当初できなかった新婚旅行に来ていた。発案者は夫。今まで仕事ばかりで自分勝手にしてきたことの謝罪の意味も込められているらしい。夫は旅行初日から機嫌が良く、私も二人で出かけられることでテンションが上がっていた。ホテルまでの移動中、夫が行きたいところがあると言ってやってきたのが、この山道の途中にあったカフェだ。観光地から少し外れているので人は少ないが、山小屋風の可愛らしいカフェ。夫は昔一度ここへ来たことがあったらしく、お気に入りなのだという。こんなこと今までしてくれたことなかった。着いてすぐにトイレに向かった夫。彼を待つ時間さえも楽しく感じた。しかし、そんな時に言われた一言が冒頭の店員さんの言葉だ。店員の様子に眉を潜める。危険ってどういうこと？そもそもこの人、初対面の客にそんなことを言うなんて失礼じゃない？楽しい気分に水を差された気持ちになり、急いでいるので、と、スルーしようとした。しかし、店員も引き下がらない。私聞いたんです。あなたの。店員が話そうとしたとき、奥から夫がこっちに向かってくるのが見えた。私の名前は直子。専業主婦だ。子供がいないバツイチで、もうこのまま老後まで独身かな、なんて思っていた矢先、同じバツイチだった夫の大輔と知り合い、意気投合。結婚に至った。現在は夫と二人暮らし。夫の息子の宗介はもうすでに成人しているので、一緒には暮らしていないが、時々連絡をしてくれるなど、気遣いのできる優しい子だ。ただいま。疲れた。お疲れ様。大変だね。疲れた顔の夫について一緒に2階へ上がり、受け取ったスーツをハンガーにかける。夫は荷物を置きながら世間話のように言ってきた。お前の資産の話なんだけど、考えてくれたか？またこの話か。何度も断っているのに、どうして分かってくれないんだろう。私はうんざりした気持ちだった。私は専業主婦だが、独身時代から投資をしていて、それなりの資産を持っている。夫は会社を経営しているのだが、最近、業績が良くないようで、私の資産を会社の資金に充てたいと頼んでくるようになったのだ。しかし、私はこの資産を二人の老後に充てたいと考えている。だからずっと断っているのだが、夫は納得してくれない。どうして嫌なんだよ。夫を助けるのが妻の役目だろ。夫は苛立ったように置いてあったカバンを乱暴に蹴った。お前の資産は夫である俺の資産でもあるんだよ。ぐだぐだ言っていないで黙ってさっさと渡せ。お前はどうせ俺に養われているんだ。俺の会社がピンチな時くらい助けてくれたっていいじゃないか。どこまでも冷たい女だな。夫の大輔が私に罵声を浴びせ続ける。しかし何度言われても渡したくはない。二人の今後を考えると、そこは譲れなかった。何度もそう説得しているにもかかわらず、夫は理解しようとしない。お前の資産を今すぐ渡せ。その一点張りだ。何度も言うけど、これは
私が独身時代から貯めていた資産なの。老後の資金のために使いたいから手をつけたくないのよ。お願いだから分かって。うるさい。老後って、まだ先の話じゃないか。今は老後よりも、目先の会社の資金に当てるのが正解なんだよ。本当に頭が悪いな。それとも、高卒のお前には、大卒の俺の話は、理解できなかったか？じゃあ、分からせてやろうか。そうとなると、夫は近くにあった本を思いっきり床に投げつける。私はとっさに身をかわしたので当たらなかったが、床を見ると見事に傷がついていた。本は分厚いから当たっていたら怪我をしていただろう。昨日の口論ではリモコンを投げつけられて腕にあざができてしまっていた。これ以上怪我はしたくない。怒ると手がつけられなくなるのよね。最近は毎日、こうしてお金についての口論が絶えないし、結婚当初の優しい大輔はどこへ行ってしまったの？私が頑としてお金を渡さないので、夫は日に日に目に見えて苛立っており、時には人が変わったかのように表変して、罵声を浴びせてきたり、物に当たったりする。大好きな夫だけど、私はそんな夫の態度に恐怖を感じるようになっていた。何度言われても無理なものは無理なのよ。もう、この話もおしまいにしましょう。ご飯の準備するわね。私は部屋を出て、1階のリビングへ行こうと階段を降り始めた。すると、後ろに気配を感じて、ハッとする。振り返ると、すぐ後ろに、夫が無表情で立っていた。そして、夫が手を伸ばした。驚いて小さく声を上げたが、夫は、邪魔、と、私を押しのけて、先に降りていった。びっくりした。階段から突き落とされるかと思ったわ。そんな不穏なことを思うくらい、最近の夫は変わってしまった。私が夫の表変に恐怖を感じ始めた頃、夫は家にあまり帰らなくなっていた。今までも仕事が忙しくて帰ってこない日もあったので、少し寂しいが、ほっとしている部分もあった。そんなある日、昼間に夫が突然帰ってきた。しかも笑顔で、上機嫌な様子だ。どうしたの？急に帰ってきて。何かあった？なおこ、新婚旅行でも行かないか？俺たち、まだ行っていなかっただろ？確かに私たちは再婚同士だったから、結婚式も新婚旅行もしていなかった。夫はいつか行きたいと思っていたんだけど、休みが取れそうなんだ。だから行こう、と提案してきたのだ。本当？いいの？嬉しい。私は純粋に喜んだ。夫が新婚旅行を気にかけてくれたのも、久しぶりに二人で過ごせるということも嬉しい。私は嬉しさのあまり、近所に住む夫の姉の恵子に話しに行った。義士とは仲が良く、時々こうして遊びに行っては、いろいろと話をしていたのだ。義士に新婚旅行へ行くと伝えると、よかったね、と一緒に喜んでくれた。どこへ行くか決まったの？そう聞かれたので、行き先とホテルの場所を義士に伝えた。そこは郊外の山奥で自然豊かな場所だと聞いている。夫が行きたがっていた場所で、行き先もホテルも何もかも夫が手配してくれていたのだ。大輔が行きたがっていたの？そう。
喜んでくれた義士の表情が急に曇り出した。考えるような不安そうな顔をしている。義士に新婚旅行先について根掘り葉掘り聞かれたが、浮かれていた私は義士の表情について深く考えずに聞かれたことはすべて答えていた。お土産買ってきますね。ありがとう。なおこちゃん、気をつけていってね。義士は複雑そうな顔で私に微笑んだ。新婚旅行当日、夫は朝から機嫌が良く、私も二人で出かけられることでテンションが上がっていた。ホテルまでの移動中、夫が行きたいところがあるんだ、と言って山道の途中にあったカフェへ立ち寄った。観光地から少し外れているので、人は少ないが、山小屋風の可愛らしいカフェだ。夫は昔一度、ここへ来たことがあったらしく、お気に入りなのだという。お気に入りの場所に私を連れてきてくれたということは、大輔も関係修復を望んでいるということかしら。よかった。楽しい旅行になりそう。少し前まで資産のことで口論ばかりしていたが、旅行が決まってから夫は優しくなっていた。この旅行をきっかけにギスギスした関係を戻そうと考えているのかもしれなかった。席は頭くらいまで仕切りがあって、周りの目を気にせずにリラックスできる作りになっている。おしゃれなカフェだと思い、一目で私も気に入った。ちょっとトイレに行ってくるね。ああ、わかった。スマホをいじっていた夫に声をかけて、トイレへ向かう。そして、トイレから出て、席へ戻ろうとした時だった。腕をぐいっと引っ張られた。何か？そこには、若い女性の店員さんがいて、青ざめた顔で私を見ている。なおこさんですよね。今すぐ、旅行は中止してください。危険が迫っています。何言っているんですか？店員の様子に眉を潜めるが、ふっと、脳裏に口論していた時の夫の姿が浮かぶ。危険って、どういうこと？そもそもこの人、初対面の客に、そんなことを言うなんて、失礼じゃない？楽しい気分に水を刺された気持ちになり、急いでいるので、と、スルーしようとした。しかし、店員も引き下がらない。私聞いたんです。あなたの。店員が話そうとしたとき、奥から夫がこっちに向かってくるのが見えた。店員は、はっとした顔になり、何か言いたそうにしながらも、諦めたように去っていった。なおこ、ここで何しているんだ？注文した料理が冷めちまうぞ。ああ、わかった。すぐ行く。店員の様子に首をかしげながらも、私は夫と席に戻る。食事を済ませた私たちは、また目的地に向け、車を走らせた。目的地は山の上にある絶景が見えるという場所。夫曰く、人が来ない穴場らしい。その移動中、私のスマホが鳴った。見ると、夫の息子の宗介からだ。宗介くんから電話だわ。運転中の夫の代わりに、私に電話してきたのだろうか。そう思って、スピーカーをオンにして電話に出た。もしもし、宗介くん？どうかしたの？なおこさん、今どこ？義息子は、どこか慌てたような声で聞いてきた。
私が場所を伝えると、一呼吸置いて、とんでもないことを言い出したのだ。今すぐ、親父から離れて、親父は、直子さんを事故死させて、その資産を相続しようと企んでいるんだ。どういうことなの宗介くん。唐突な話に耳を疑うと、義息子は、さらに続けた。俺の母さんも、事故死しているのは知っているでしょ？その亡くなり方が、不自然で調べたんだ。義息子は、早口でこうまくし立てた。母親には、多額の保険金がかけられており、その受取人は、夫だった。夫は、そのお金を、会社の負債返済や、浮気相手に使っていた。義息子がこっそり実家に帰って調べると、夫のデスクから、私の総資産額を調べた形跡や、知り合いの司法書士や税理士に連絡していたことが分かったという。義息子の話に唖然としていると、ずっと黙っていた夫が突然、電話を切れ、と言ってきた。夫は、口論で表変した時と同じ顔をしている。大輔、今の話は本当なの？電話を切れと言っただろう。今までとは雰囲気が変わり、さすがの私も身の危険を感じ始めていた。大輔は、初めから私を事故死させるつもりで、新婚旅行へ誘ったんだわ。許せない。倍返ししてやる。私は、スマホをそっとポケットにしまった。目的地に到着すると、夫は私を車から引きずり下ろし、崖の方へと連れて行く。ちょっと、やめて、危ないでしょ。崖の方へと押してくる夫に抵抗するが、その力は強い。いいか？お前はうっかり、この崖から落ちて、事故死するんだ。そうすれば、すべてうまくいくんだよ。そう言いながら夫は、不敵な笑みを浮かべ、私を落とそうとしてくる。正気じゃないわ、この人。どうしよう。力ではかなわない。ここは山の上だ。落とされたらまずは、助からないだろう。必死に抵抗していた時だった。大輔、あんた何やっているの？直子さんを離しなさい。親父、やめるんだ。義士と義息子が現れ、夫と私を引き離してくれたのだ。お姉さん、宗介くん、どうしてここに？驚く私に、二人はほっとした顔をしている。なんでお前らがここにいるんだ？私を突き落とそうとしているところを見られ、動揺する夫に、義士は言った。新婚旅行へ行く話は、直子ちゃんに聞いていたから、宗介と一緒につけていたの。だって、あんたが何かするとしたら、この時しかないもの。旅行先を人目が少ないところにしたのも、直子ちゃんに手をかけるつもりだったからでしょ？あんたがやっていることは最低よ。何を言っているんだ。俺たちは、ただこの絶景を見ようと、身を乗り出していただけで。夫は義士に叱られ、しどろもどろになりながら言い訳をする。悪いけど、言い訳は通用しない。親父がやったことは、すべて調べたし、ちゃんと証拠もある。宗介、お前。顔を真っ赤にした夫が、義息子に飛びかかろうとした時だった。パトカーのサイレンを鳴らして、警察が到着する。夫は、現れた警察官に、真っ青になって震え出した。なんで警察が。実は、夫に電話を切れと言われたけど、
私はスピーカーをオフにしただけで、通話は切らずに、ポケットへそっとしまっていた。そして、目的地に着くまで、今はどこを走っているのか、どこへ行くのか、どうして前妻を事故死に見せかけたのかなど、うまく誘導して、夫から話を聞き出していた。夫は律儀にも、ちゃんと答えてくれていた。今から絶景が見えると言った。人気のない崖へ行くこと。前妻は、義息子が言う通り、保険金欲しさに、登山場所から突き落として、事故死に見せかけたこと。夫のした冷酷さに震えながらも、きっとこの会話を義息子が聞いて、警察を呼んでくれるだろうと思った。案の定、義士と義息子が警察に通報していってくれたらしい。そう話すと、夫は魂が抜けたような顔になり、そのまま警察に連行されていった。夫は警察で素直に自白したらしい。前妻と同じように私を事故死に見せかけ、私の資産を相続するつもりでいたようだ。もしあの時、義士や義息子が来てくれなかったら、確実に前妻と同じ末路をたどっていただろう。お姉さん、宗介くん、本当にありがとう。私は事情聴取の後、警察署のロビーで、二人に深々と頭を下げた。直子ちゃんに、新婚旅行先を聞いておいてよかったわ。あの時、ちょうど私も、宗介も前妻のことについて調べていたから、大輔が急に旅行へ行くと言い出したって聞いて、怪しいと思っていたのよ。なるほど。それで新婚旅行へ行くと言った時、義士は考えるような不安そうな顔をしたんだ。心配だから二人の旅行についてきたんだけど、間に合ってよかったよ。義息子は安堵のため息をついた。本当にこの人たちのおかげだ。感謝してもしきれない。そしてもう一人、感謝を伝えないといけない人がいた。あのカフェの若い女性店員だ。事情聴取の際に警察官が教えてくれたのだが、その女性店員も警察に通報してくれていたらしい。だから警察は予想よりも早く到着したのだという。女性店員は私がトイレへ行った際に、夫が司法書士に相続について電話していたのを聞いてしまったらしい。しかも、妻の直子は、危篤でもうすぐ亡くなるんです、と言っていたという。しかし、直子と呼ばれている妻は、危篤どころか、元気そう。あまりにも不穏な内容から心配になって、私に逃げるよう伝えてきたのだそうだ。しかし、私が言ってしまい、不安になった女性店員は、警察へ通報。警察が動き出した時に、ちょうど義息子からも通報があり、駆けつけたのだと教えてくれた。女性店員が通報してくれていなかったら、警察の到着はもう少し遅れていただろう。私は後日、菓子折りを持ってカフェへ向かい、女性店員に心からのお礼を伝えた。その後、私と夫の離婚が成立した。弁護士を挟み、慰謝料はきちんと請求した。夫の会社は倒産し、多額の借金を抱えることになったらしい。一方、私は命の恩人でもある元義士や元義息子、それにカフェの女性店員と今でも連絡を取り合って仲良くしている。結婚していた時は、夫の顔色ばかり伺っていた。でもこうして一人になることで、自分の人生は誰にも縛られることなく、自由に満喫していいのだと、実感することができている。